本当に当たった予言。女生徒を狙う大予言の牙。下がれ下がれ。偉大なる預言者小倉の様がお通りになる。道を開けろ。なんだこりゃ。知らないの？最近話題の超能力少年よ。超能力少年？うん、未来のことが見通せて、それが結構当たるんだって。昼休みになると女子いないでしょ？占ってもらいに行ってるの。こないだ A 組の子の家が火事になったのも当てたんだって。それで有名になったんだよね。まあ私はそういうの全然信用しないけど。俺占ってもらおう。そういうのが結構当たるんだよ。ユギ、俺たちも占ってもらいに行こうぜ。そうか、そういうのはちょっと。そうだ、そんなうさんくさい言動で人心を惑わすなどもってのほかだ。理解員として見逃すわけにはいかん。ユギ、行くぞ。苦しい。待てい、そんなの美化委員の仕事じゃねえだろ。結局てめえも占ってもらいたいんだろうが、美穂との相性を。何をゆかき様。ちょっとまったく。美穂、あんたは行かないの？美穂興味ないわ。美穂の未来は遺産たっぷりのおじさまと結婚するって決まってるし。はあ、あんたならできるわ。ただいま小倉の様が到着された。では最初の方どうぞ。小倉の様、美人薄命って言うんですけど、私長生きできますか？見えます。あなたは死ぬことのない限り生きていくでしょう。感激。すごい人だかち、女子ばっかで恥ずかしいぜ。俺様が占いなんてよく考えるとかっこ悪いが。よし、ここはごまかすぜ。参ったなあ、本田の占い好きに無理やり付き合わされちゃったよ。貴様、どこまで卑怯なやつ。そこうるさい。すいません。小倉の様は全神経を集中して道からを高めていらっしゃるの。あなたたちのようなものの持つ負のエネルギーが道からの妨げになるのよ。騒ぐのなら出て行ってもらいます。悪い悪い、そんなこと言わないでさ、ちょこっと占ってよ。君、それはちょっと違いますよ。は？私は占い師ではない。手相、易学、四柱推命、気学、風水、占星術、いずれの占いも過去の統計学上から答えを導き出しているに過ぎません。あくまで過去の。しかし私の力は未来のビジョンを見通す超能力、予言なのですよ。はあ、なんでもいいや。はい、見て。全く分かっていないようですね。待て、それより何よりこれは何だ。神聖なる掃除用具入れをこんなことに使うとは。美化員として見過ごすわけ。あなたには意中の女性と幸せに結婚しているビジョンが見えますよ。幸せになろうね、美穂。やはり俺は結構でかかったな。小倉の様、大丈夫ですか？なんとも私には分かっていましたからね。これは今朝私の力で見通した未来のビジョンを書き綴ったものです。今日地震来る。小倉の様に拍手。これは本物だぜ。当たり前だ。初めから疑う余地などない。帰ってきたわよ。どうだった？どうせ当たり障りのないこと言われたんでしょ？
バカ野郎、あれ本物だぜ。またまた。本当だ。俺の未来はロスで警官やってるそうだ。絶対信じられない。なんだと。美穂ちゃん、幸せな家庭を作ろうね。なんか完璧信じちゃってるな。ああいう予言手品であるんだけど、まあいいか。これもゲームの一種だと思えば、種明かしするのはルール違反だもんね。遊戯、一緒に帰ろう。バイトは？今日はお休み。帰りにサテンでもやろっか。おごっちゃうぞ。うん。やだ。さあ、行こう。正木杏子さん、小倉野くん。あなた自分の未来に興味はないんですか？はいえ、女子生徒の中で私のところへ来ないのはあなたと野坂美穂の2人だけなんですよ。まあ人生をなめきっている野坂美穂は仕方ないとして、なぜあなたが来ないのかちょっと気になったものでね。なんでって言われてもね。悪いけど私、そういうのを信じないんだ。未来は自分で作るものでしょ。無礼な。小倉野様の力を疑うのか。信じる信じないは勝手でしょ。予言の押し売りはごめんよ。行こう、遊戯。さすがアンズだ。アンズには占いなんて似合わないよね。ほれ、早く。小倉野様の道からを信用しない奴がいるとは。まあいいでしょう。そのうちわかりますよ、私の力がね。ああ、かったりーの。どうした？つまんない顔して。チェ、女子はいいよな、テニスで。俺ら柔道だぜ、柔道。かったり。何を言う。柔道こそ男の基本。一家の大黒柱になるのだからな。鍛えねば。おお、超能力少年。また私めに何かお告げを。いやいや、ちょっとビジョンが2つ見えたものでね、それを伝えに。ビジョン？君、襲いかかる光に注意しなさい。なに俺？嘘。正木さん、あなたの知らないところであなたを見守っている男性がいますよ。何それ？詳しく知りたければ私のところへいらっしゃい。別にそんなの知りたくないわよ。そうですか。小倉野様、なんでしょう、襲いかかる光って。もしかして不吉なことでしょうか。ねえねえ、このマントの下どうなってるの？いや、いかんよ、こらよさないか。人生をなめきっている者に用はないって。小倉野様、押せーって、押せーって。バカバカしい。離せ正木杏子、私の予言が気にならないはずはない。きっと私のところへ来ますよ、きっとね。押せーって。アンズを見守る男性って本当にいるのかな？今の私は無敵だ。そう頭にきた。なんだ、俺に本気出させたいってが。バラ色の未来を背負った俺に勝てるわけがあるまい。うるせえ。